どうしてだ。お前にはもったいない相手だ。理解できない。こんな大チャンスをお前が無限に断るなんて。父に紹介されたお見合い相手はまさかの社長令嬢。豪華な写真立てに入った彼女の写真を見つめながら、俺はため息をつく。実際に会ってみると、彼女はまるで映画のヒロインのように可愛らしい女性だった。何の取り柄もない平凡な俺には全く釣り合わない。でも、俺はその話を断ることにした。もしかして車椅子か？彼女が障害者だからか？父が声を荒げる。お前は、そんなことで恥ずかしいと思わないのか？俺は立ち上がり、父の目をまっすぐ見つめた。父さんは何も分かってないな。は？恥ずかしいのはどっちだよ？父と俺、二人だけの部屋に緊張が走る。お見合い相手のご令嬢は下半身不随で車椅子に乗る障害者だった。でも、俺が断る理由は、だって本当の彼女は、俺は今までずっと我慢してきた気持ちが溢れるのを抑えられなかった。俺は進路を進む。障害者サポートセンターに勤める28歳だ。今日も予定していた利用者の迎えを終え、俺は運転席を降りてため息を一つ。センターの建物内でせわしなく動く職員たちを見てみると、胃のあたりがずっしりと重くなるようだった。みんな楽しそうだよな。視界に映る職員たちの顔は気力や活力に満ち満ちていて、俺とは雲泥の差だ。俺とみんなとの違いは、今の仕事が好きか、やりがいを感じられるか否かだろう。それというのも、俺は別に福祉関係に興味があってこの仕事を選んだわけじゃない。ただ単純に、父の新藤誠二がそうしろと言ったから。幼くして母を亡くした俺は、この事業所の施設長でもある父に厳しく育てられた。3歳ほど年の離れた姉は、父の期待に応え続け、勉強でもスポーツでも優秀だった。現在は、実家から離れた地で元気にやっているという。それに比べて俺は、取り立てで優れた才能があるわけでも、得意なことがあるわけでもない。平凡を絵に描いたような男だ。所詮、器用貧乏みたいな。どれだけ頑張っても、父が求める水準に達したことはなく、いつもがっかりした顔でため息を吐かれた。期待外れとでも言うように。施設にある事務室に戻ると、また一つため息が漏れた。今日はいつも以上に仕事に身が入らない。理由は自分でもよくわかっている。つい数日前、父が社長令嬢とのお見合いの話を持ってきたからだ。普通のお見合いだって緊張するだろうに、社長令嬢だなんて。平凡な俺にはハードルが高すぎる。しかも、相手のご令嬢は下半身不随の女性だとか。お前は車椅子の扱いにも慣れているだろう。めったにお目にかかれない素敵な方だ。しっかりサポートするように。父がそう言った。それに、俺には断る理由も見当たらなかった。よく晴れたお見合い当日、俺は地元でも有名な高級レストランの個室に父と共に座っていた。緊張から喉がカラカラに乾いて、熱くもないのに肌がじっとりと汗ばむ。約束の時間の10分ほど前になって、社長夫婦とその愛娘、つまり俺のお見合い相手であるご令嬢がやってきた。夫婦は見るからに高級そうなスーツや装飾品に身を包んでいて、入れたちからして俺とは全く違う。相手のご家族が入室した途端、その場の空気が洗練されたような気がした。当のご令嬢は母親が押す車椅子に乗っていた。いやー、今日は快晴でよかったですな。全くです。めでたい席に雨は無水ですから、うちの粗骨物を気に入っていただけると良いのですが。よく言うよ。姉ちゃんが男だったら堂々と自慢してたんだろうな。そんな声を聞きながら、彼女は俺と対面する位置に落ち着いた。一言で言うなら、とても可愛らしいタイプだ。これだけの美貌なら、婿に立候補する男だって多いんじゃないかって思うくらいに。優しそうな人でよかったわね、かりんちゃん。安心しました。母親が嬉しそうに笑いながらそう言うと、彼女はニコリと笑ってうなずいた。鈴を転がしたような綺麗な声だった。彼女の名前は神宮寺かりんさん。俺の二つ下で今年26歳になるという。長い茶の髪をふわりと巻いた、いわゆるゆるふわヘアというものが優しそうな印象を与えてくる。肌は透き通るほどに白く艶やかで、日焼けとは無縁そうだ。化粧した口元はほんのり色つくピンク色。節目がちになると長いまつげが際立った。派手すぎない化粧がもともと作りもいいだろう彼女の魅力を惜しみなく引き出している。ベージュのふんわりとしたワンピースがよく似合っていた。だけど、俺がまじまじと見てしまったせいで、彼女はうつむきがちにそっと顔を背けてしまう。しまった。じろじろ見るのは失礼だったかも。嫌われたかな。つい気まずくなって近くにあったグラスを手に取ると、中身をちびちびと飲む。少しだけぬるくなった水でもカラカラだった喉には十分だった。かりんちゃん、どれがいい？それともお飲み物が先かしら。そこで気になったのは、かりんさんのそばにつきっきりの母親の存在だ。社長は父と話しているが、母親は彼女の隣の席に腰を落ち着かせて、海外しく娘の世話を焼いているようだった。皿から料理を取り分けたり、喉が渇いていないかと飲み物を口元に運んだり。その都度、かりんさんはありがとうと微笑んで母親に礼を言っていた。すさんは普段はお父様の施設で働いてらっしゃるのね。あ、はい。まだまだ未熟で父によく叱られます。まあ、お優しそうに見えて厳しいお父様なのね。お休みの日は何をしていらっしゃるの？休みの日は、その母親に突然話しかけられて、俺は声が上ずってしまいそうだった。持っていたグラスを置いて差し障りない言葉を返す。特に明確な目標もなく育った俺には趣味と呼べるようなものが何もない。熱心な職員なら休日だって勉強に精を出すのかもしれないけど、正直俺にそこまでの情熱はなかった。障害を抱える人たちに興味がないわけじゃないけど、父が運営する施設のあり方にはずっと疑問を抱いているから。休日は昔からの男友達と食事に行ったりですね。近況報告とか最近どうだったとかそんな話をよくしてます。実感は湧かないけど、一応はお見合いの席なんだからちゃんと男友達であることを強調して答えると、母親はニコリと笑った。まあ素敵。進さんは社交的でいらっしゃるのね。いやいや、こいつは愛想を振りまくぐらいしか得意なこともありませんで。何？愛想は大事なものだぞ。好きかって言われ放題だけど、まあ事実だからな。
それからも好きなものとか、小さい頃はどうしていたとか、どんな家庭を持ちたいかなど、いろいろなことを母親に聞かれた。おかしいな。カリンさんとのお見合いのはずなのに、さっきから話すのは母親ばっかりだ。カリンさんは穏やかに微笑んではいるけど、その様子にはどこか陰りがあって、心ここにあらずといった様子にも見えた。俺も父の顔色を伺って過ごす期間が長かったから、なんとなくわかる。彼女はきっとこのお見合いに乗り気じゃない。カリンは人見知りする子でどうなるか心配でしたの。いつも行く病院でもなかなか看護師さんたちと打ち解けられなくてね。そうなんですか。でも、初対面は特に緊張するものですよ。自分もそうです。数日前からずっと緊張してて、今もとても緊張してます。こればかりは事実だ。社長令嬢とのお見合いと聞いた時から、この数日間ずっと緊張しっぱなしだ。後半部分の語気を強めてそう言うと、それまでややうつむき気味だったカリンさんが少しだけ驚いたように目を丸くさせた。そしてすぐにふわりと笑う。花がほころんだように。進さんって面白い方なんですね。私の知っている人に少しだけ似ています。初めて言われましたよ。面白いだなんて。その人ってどんな人なんですか？ぶしつけな視線を向けてしまったから、てっきり嫌われたかと思ったけど、よかった。笑ってくれた。俺は彼女のことを何も知らないから、話を広げる目的で、彼女の知っている人について聞いてみることにした。まさか体のことや障害のことに無遠慮に触れるわけにもいかないし。その人にはリハビリでいつもお世話になっているんですけど、カリンさんが知っている人とは、いつも彼女を担当する理学療法士の青年のことだった。事故に遭ったばかりの頃のカリンさんは、将来について悲観的だったらしい。そりゃそうだ。いつも信用している身でも、こればっかりは当事者にしかわからないことがあるだろう。カリンさんの明朗快活だった性格は、暗く塞ぎがちになり、理学療法士たちとは全く打ち解けられず、次々に担当が変わったとのこと。何度か交代の末に担当になった青年がその人だという。自暴自棄の日々を送っていたカリンさんを懸命に支え、励ましてくれたおかげで、また笑えるようになったんだとか。そっか、すごく優しい人なんだね。はい、あの当時の私はすごく荒れていたのに、その方だけは見捨てないでくれて。担当である理学療法士の話をしているときは、心なしかカリンさんは生き生きとして見えた。目だって表情だって子供みたいにキラキラしている。そんな彼女の姿を見ていると、お見合いに乗り気じゃなさそうな様子にも合点がいった。カリンさんはきっとその理学療法士の青年が好きなんだろう。顔も知らない青年に羨望と敗北感を感じながらも、俺の内心は微笑ましい思いでいっぱいだった。カリンさんが下半身不随になった頃のことなんて、俺には想像すらできない。きっと、たくさん苦しんで、たくさん泣いて、深く絶望してきただろうから。その人のおかげで頑張ろうって思えて、それで私、随分と元気に。楽しそうに語るカリンさんの話を、もっと聞いていたい。そう思った時だった。彼女の隣に座る母親が、わざとらしく大きな咳払いをした。その顔は、嬉しそうな笑顔を浮かべていたさっきとは正反対で、物言いだけにカリンさんを睨んでいる。一応はお見合いの席である。その席で、他の男性の話をするなんて。母親はそう言いたいのだろう。でも、平凡な俺じゃ、社長令嬢の彼女とは釣り合わないと自負しているから、他の男性の話をされても嫌な気分になることはなかった。結局、お見合いは少しだけ気まずい形で終わりを迎えた。俺たちそっちのけで、父と社長の話は大いに盛り上がっていたようだけど。家に帰ると、父は開口一番に俺に感想を尋ねてきた。進、どうだった？えらく美人でおとなしそうなお嬢さんじゃないか。お前だって気に入っただろう。どうだったか聞いておきながら、気に入っただろうと肯定を求めてくる。父はいつだってこうだ。俺の感想なんて必要としていない。でも、結婚となると、俺だけじゃなくてカリンさんの人生にも関わってくる。いつものように、父に言われるまま従うわけにはいかなかった。とても素敵な人だと思うけど、断るよ。その瞬間、父は上機嫌そうに緩んでいた方を驚愕に染めて声を荒げた。何？断る？俺の反応が予想外だったらしく、玄関横の壁を拳でドンと殴りつけて、土星まで張り上げる。あの神宮寺家のお嬢さんだぞ！美人で家柄もいいのに、一体何が不満だって言うんだ？それは、車椅子か。彼女が障害者だからか。障害者を支援する施設で働きながら、お前は、恥ずかしいと思わないのか？酔いも回っているのか、真っ赤な顔でそう怒鳴りつける父に、俺は一つため息をついた。父さんは何も分かっていないな。恥ずかしいのはどっちだよ。矢継ぎ早に向けられる怒号に、俺は今までずっと我慢してきた気持ちが溢れるのを抑えられなかったのだ。父は、昔は小さなアパレルメーカーを経営していた。けど、業績が伸びずに、あえなく倒産。次に始めたのが、今の障害を抱える人たちをサポートする事業だ。最初は真面目にやっていた。体や知的な障害を持つ人たちが、少しでも自立して生きていけるように、親身になって相談に乗ったし、就労に必要な技術や知識をつけてもらうために、一緒になって作業や勉強をすることだってあった。厳しかったけど、俺はそんな父の姿を見るのは好きだったんだ。やがて、SNS やブログでそのことを発信し始めると、父は世間から善人ともてはやされ、ニュースや雑誌に取り上げられるようになった。俺は、障害を持つ人たちに親身になって接する父さんを誇らしく思ってたんだ。それなのに、どうしてそんなに変わっちゃったんだよ。話題になると、注目も関心も集まる。この人と施設にお願いしたいという人も当然増えてくる。その結果、父は障害者たちに親身に接するよりも、次第に利益を優先するようになった。いわゆる、障害者ビジネスというものだ。利用者が増えれば、国から補助金をもらえる機会も増える。潰してしまえば本末転倒、継続するにももちろんお金は必要だけど、しかし、俺が言いたいのは父の仕事に対する姿勢だ。最初の頃は、父が先頭に立って利用者たちを迎えていたのに、今では利用者の前に顔を見せることさえほとんどない。だから、俺は今の父が好きになれないんだ。ただ善人ぶって、障害者たちを金儲けの道具にしているみたいに見えてしまうから。
カリンさんとの結婚だって彼女を都合よく利用したいだけだろ。神宮寺家は大手百貨店を営む富豪である。そんな富豪であり、障害を抱えるカリンさんが嫁ぐとなると、これもやはり話題になる。カリンさんを利用して神宮寺家にコネを作り、さらに施設の利用者を増やそうとしているのだ、この父は。カリンさんはきっと長い間苦しい思いをしてきたんだ。だからこそ、彼女には本当に好きになった人と幸せになってほしい。進む。分かってないのはお前の方だ。お前とは違い、俺はこれまで数えきれないほど多くの障害者を支援してきたんだぞ。この道に入ってまだ浅いお前に何がわかる？この縁談はもうまとまったも同然だ。俺の言うことに逆らうな。父はそれだけ吠えると、もう話すことはないとばかりに、さっさとかかとを返して自室に閉じこもってしまった。それから数日が経ったけど、父とは目を合わせるどころか、顔も合わせない日々が続いている。あの調子だと縁談を断ってくれるとは思えないし、仕方ない。自分で断ろう。そう思っていた矢先、スーツのポケットに入れていたスマホが震えた。見ると、その画面にはカリンさんの名前が表示されている。少しだけ二人きりで会いませんか？液晶画面に表示された短いメッセージに、俺は少し動揺する。お見合いの席ではほとんど母親の話しか聞けなかったから、彼女の本音を聞くいい機会かもしれない。俺はすぐに OK の返事をした。カリンさんに指定された場所は、総合病院のすぐ近くにある、こじんまりとした可愛らしいカフェだった。中に入ると、先に来ていたカリンさんが窓際の席に座っているのが見えた。ドアベルが頭上で小気味良い音を立ててくれたおかげで、カリンさんも俺に気づいたようだ。穏やかに微笑んで、控えめに手を振っている。俺は店員さんにコーヒーを頼んでから、カリンさんが待つ席に向かった。ごめん、待った？いいえ、大丈夫です。私も少し前に着いたばかりで。カリンさんは今日の車椅子だ。だけど、あの日、そばで海外しくお世話をしていた母親の姿は見えない。トイレにでも行っているんだろうか。俺が店内を軽く見回すと、カリンさんはその意図に気づいたようで、静かに答えてくれた。今日は、約束通り、私一人で来たんです。このカフェは、リハビリの帰りによく寄っていて。え、そうだったんだ。でも、お母さんが心配しない？進さんと会ってくるってちゃんと伝えましたから。1時間ぐらいなら大丈夫です。今日のカリンさんは、あのお見合いの席で初めて見た時とは違って、最初から自然体だった。貼り付けたような笑顔ではなく、あの理学療法士の青年の話をしている時みたいに穏やかな表情をしている。そんなカリンさんは、ぺこりと頭を下げた。先日はすみませんでした。普通、お見合いしている時に他の異性のお話なんてしませんよね。ああ、そのこと、大丈夫だよ。気にしないで。むしろ俺はもっとカリンさんの話を聞きたかったんだけど。申し訳なさそうな彼女に俺は慌てて頭を振った。この分だと帰ってからお母さんに叱られたんだろうな。いいえ、いけません。今後はちゃんと気をつけますから。カリンさんは胸の前でしっかりと両手を握り、はっきりとそう言った。俺はこの呼び出しで先日のお見合いの話を断るつもりでいた。でも、こうしてカリンさんを前にすると、その一言が思うように出てきてくれない。なかなか話し出さない俺を、カリンさんは不思議そうに見つめていたけど、やがて気恥ずかしそうな様子でつぶやいた。母が言っていたように、私は人見知りするタイプで、最初から普通にお話できたのは、実は進さんが初めてで。そっか。可愛い女の子にこんな風に言われたら、大抵の男は喜ぶだろう。現に俺も断らなければとは思いながらも、話しやすいと思われることは素直に嬉しかった。だけど、カリンさんの目はテーブルに降りていて、こちらを向かない。恥ずかしがっていると解釈できなくもないが、俺は知っている。彼女のこの顔は、本心とは違うことを口にしている顔だ。俺もそうだったから。あ、ここのパンケーキ、とても美味しいんですよ。そこへ、俺が注文したコーヒーと彼女が注文して新しいパンケーキが運ばれてきた。俺がコーヒーを飲もうとしたとき、下半身不随で車椅子が手放せないはずのカリンさんが、テーブルを支えに、震えながら立ち上がった。そして、テーブルの隅に置かれていた予備のフォークを取ろうとする。カリンさん、立てるんだね。お見合いの席では、彼女はすべて母親にお世話をされていた。食べることも飲むことも。でも、彼女はテーブルを支えにしてはいるものの、ちゃんと自分の力で、足で立てるのだ。震えてはいるけれど、それくらい回復しているのだ。進さん、俺との話を進めようとするのは、お母さんがそうしろって言ったの？俺との結婚なんて望んでないのに？俺がそう言うと、カリンさんはそのままストンと静かに車椅子に腰を下ろした。大きな目に涙が溜まっていくのがわかる。罪悪感に胸が痛んだけど、気づかないふりをした。どうしてそんなこと？私は、本当に進さんのことが。違うよ。君には他に好きな人がいて、今は必死で俺を好きになろうとしているだけだ。お母さんのために。慎重に言葉を選びながら答えたつもりだけど、彼女を思うと言わずにはいられなかった。カリンさんは目を見開いて、そのまま両手で顔を覆って泣き出してしまった。初めて会った時からずっと違和感があったんだ。母親に世話をされながら車椅子に座る彼女はどこか人間味がなくて、自分からはほとんど口を開かず、母親が語りかける言葉にただ微笑んでうなずくだけ、その姿は人形のようだった。でも、こうやって自分の本当の気持ちを押し殺して、頑張って俺を好きになろうとしている姿を見て思ったのだ。カリンさんは俺によく似ている。父が期待する通りの息子になろうと、不満を抑え込んで頑張っていた俺に。そんな時、店のドアベルが鳴り、次には怒号が飛んできた。カリンちゃん？どうして泣いているの？ちょっとあなた、娘に何を言ったのよ！店内に入ってきたのはカリンさんの母親だった。母親は顔を覆って泣く娘に気づくと大慌てで駆け寄ってくる。そして、あの時と同じようにカリンさんの横にピタリと寄り添うと、彼女の頭を抱き寄せた。ああ、よしよし、かわいそうなカリンちゃん。ママが来たからもう大丈夫よ。かわいそうに。目の前で繰り広げられる茶番に胃のあたりがムカムカする。彼女を必要以上にかわいそうにしているのは他でもないこの母親だ。あの時、咳払いしたのはカリンさんが異性の話をしたからだと思ってたけど、そうじゃない。
この人はカリンさんにかわいそうな娘でいてほしいんだ。お母さん、失礼ですが、カリンさんをもっとよく見てあげてください。彼女はそこまでの庇護を必要とはしていません。はぁ？他人のあなたに一体何がわかるって言うの？この子がどんな思いをしてきたかも知らないくせに。カリンちゃん、もう帰りましょう。母親がヒステリックに叫ぶと、店内にいた他の客たちの視線が一斉にこちらを向いた。それでも母親は気にも留めず、カリンさんの車椅子を押して、さっさと店の出入り口に向かう。車椅子が俺の横を通った時、カリンさんは泣き晴らした顔で不思議そうに俺を見ていた。チリンとドアベルが鳴った後、店内に静寂が落ちる。注文したコーヒーはすっかりぬるくなっていた。そんなことがあった数日後の夜、部屋でくつろいでいた俺のところに血相を変えた父がやってきた。おい、お前どういうことだ？あの縁談はなかったことにと連絡が来たぞ。お前一体何をした？どうやらカリンさんの母親から一方的にお見合い破棄の連絡があったらしい。よかった。俺みたいな平凡な男が美人で名家のお嬢様との縁談を断るなんて、なんか思い上がり甚だしくて気が重かったんだ。向こうから断ってもらう方がずっといい。それに、あの時伝えた言葉は本音だから。カリンさんは今どうしているだろう。ちょっときつい言い方になっちゃったけど、俺の言葉が少しでも彼女に届いていたらいい。そう思うのは欲張りだろうか。俺は彼女と出会って話をして、実はある変化があった。それは父の敷いたレールの上を歩いてきた俺が人生の中で初めて自分から心を燃やし興味を持てたことだ。それから3年。俺はとある病院のリハビリルームにいた。広いリハビリルームの中では体に障害を持つ人がその体を懸命に動かしている。彼らの表情はいずれも様々で、苦しそうな色を浮かべる人もいれば、やる気に満ちている人もいる。中には少し気落ちしたような人も。でもみんな必死に頑張っている。俺はあの後父に辞表を出して実家を出た。そしてアルバイトの仕事をしながら理学療法士の資格を取ったんだ。父に敷かれたレールじゃない、初めて自分からやりたいと思えたことだ。そのきっかけをくれたのは、お見合いの席でのカリンさんの姿。あの時の彼女はとても生き生きとした様子で、リハビリを繰り返して、またできるようになったこと、もう少しできそうなことを語るときに、その表情が輝いていたことが、俺には印象的だった。何度も思い出しているうちに、俺は何かに突き動かされるように、この道を選んでいたんだ。とは言っても、俺はまだ資格を取って間もない、いわゆる新米だから、これから学ぶことはたくさんあるわけで。就業時間を終えて、少しだけ残業してから病院を出た。普段ならもう少し残るんだけど、今日は約束があるから。待ち合わせ場所の堤防に着くと、そこには一つの車椅子が見える。ごめん、待った？俺がいつかの時のように声をかけると、車椅子に座る彼女は、少しだけおかしそうに笑って、いいえ、大丈夫です。私も少し前に着いたばかりで。そうやって、あの時と同じように答えた。実は、俺とカリンさんはあの後、結婚した。と言いたいんだけど、実際にはそうじゃない。お、来たな、残業組。カリンさんのやや後ろからそんな声が聞こえてくる。そこには、理学療法士の先輩である、平野優吾という青年がいた。その手には飲み物の缶がある。近くの自販機で調達してきたんだろう。平野先輩はカリンさんにココアの缶を渡してから、俺にはコーヒーを投げてよこした。ありがとうございます。いただきます。おう、勉強ははかどったか？まあ、そこそこですね。覚えることがたくさんあって大変です。缶を開けて一口飲むと疲れた体に染み渡る。実は驚いたことに、この平野先輩は、あの時カリンさんが生き生きと話してくれた理学療法士本人だ。不思議な縁もあるものだ。って3人で笑ったのは未だ記憶に新しい。カリンさんはカフェで泣いたあの後、母親と大喧嘩をしたそうだ。これまでずっと内側に溜め込んできた気持ちを吐き出し、紆余曲折あったようだが、それを機に母親の過干渉はなくなったという。俺と平野先輩のやりとりを聞いて、カリンさんは嬉しそうに笑った。進さんならきっと素敵な理学療法士になれるわ。今の私があるのは進さんのおかげですもの。そう言って笑う彼女は、あの時のようにとても生き生きとしていた。風に揺らされる髪を片手で押さえながら、カリンさんは遠くを見つめて目を細める。私はお母さんのためにずっと我慢をしてきたわ。本当はやりたいことも挑戦したいこともたくさんあった。でも、私のお世話をするようになってから、お母さんはとても明るくなったの。きっと、かわいそうな娘のお世話をすることに存在意義を見出してたんだと思う。静かにそう語ってから、カリンさんは、でもと言って俺の方を見た。そこまでの庇護を求めていないって、進さんが言ってくれたから、私も勇気を出せたの。それに、カリンさんの視線は次に傍らに立っている平野先輩に向けられた。その視線に気づいた先輩はニコリと笑顔を返す。来春、カリンさんはこの平野先輩と結婚する。彼女は母親に気持ちをぶつけたのをきっかけに自分自身の気持ちとも正面から向き合ったらしい。見つめ合う姿が微笑ましくもあり、少しだけ寂しくもあり、でもやっぱり嬉しくもある。俺もカリンさんには感謝してるんだ。今まで親父に言われる通りに生きてきたけど、カリンさんと出会えたおかげで、俺は本当にやりたいことを見つけることができたし、自信だって持てた。今は毎日が楽しいよ。お、じゃあもっと課題を増やしても大丈夫そうだな。いや、今以上はちょっと。人がせっかく真面目に話してるってのに、平野先輩はすかさずそんなことを言ってきて、俺を茶化す。それを見て、カリンさんはおかしそうに声を立てて笑っていた。親父か。あの施設は他の人に任せたって話を姉さんから聞いたけど、本人は今どこでどうしてるんだろう。あれからもうずっと会っていない。久方ぶりに父のことを思い出して、ほんの数日。それまで音信不通だった父から突然呼び出しが来たのである。その日は休みだったこともあり、俺は大急ぎで待ち合わせ場所のファミレスに向かった。おう、進む。元気そうだな。少したくましくなったんじゃないか。そうかな。父さんもなんか元気そうだね。安心したよ。
父が待っている席に駆け寄ると、当の父はこれまでとは違い、にこやかに笑いかけながらそんなことを言った。これまでの厳格さは、なぜだかどこにも見えない。俺が対面する形で腰を落ち着かせると、父は一つ咳払いをしてから口を開いた。実はな、会ってもらいたい人がいるんだ。またお見合いの話？悪いけど俺今は忙しくてそれどころじゃ。いや、そうじゃなくてだな。どうしたことか、父は言い難そうに言葉に詰まると、だの、だの、うなりながら目を泳がせる。心なしか少しだけ顔が赤いように見えた。父のこんな姿を見るのは生まれて初めてだ。それから、ややしばらくの沈黙を挟んでから父は語った。会ってほしい人というのが、父の再婚相手だということを。父はあの施設を他の人に任せた後、海外に飛んだ。様々な地を巡り、たくさんの文化に触れ、初心に帰ることにしたらしい。その旅の中で出会った人に多くを教えられたそうだ。その人が再婚相手だとか。俺はお前たちに苦労させたくなかった。この道にいれば安心だというものをどうやってでも用意したかった。あの見合いの話もそうだ。神宮寺家との縁談が決まれば苦労することはそうそうない。お前にとって最善だと、あの時は信じて疑わなかったんだ。それは俺が初めて聞く父の本心だった。父は父なりに俺の将来のことを心配して良かれと思ってやっていたんだろう。あの日、お前に言われて気づいたよ。いつの間にか障害者を利用して金を多く残すことを考えるようになっていたんだ。耳が痛い言葉だった。あの日の俺の言葉は父にちゃんと届いていたようだ。父は現在、体に障害を持っている人たちを支えられるようにと、技師職人になるために奮闘しているという。ゆくゆくは、寝たきり状態の人が落ち着いて休めるように、いいリクライニングベッドも作れるようになりたいんだとか。それは、病気で亡くなった母が毎日辛そうにしていたのを、父は間近でよく見ていたから。あの施設だって、当初は身体的ハンデを背負う人たちに少しでも寄り添いたくて始めたものだ。お前も、姉ちゃんも、父さんの立派な子供だ。もうとやかくは言わん。お前の自由に生きなさい。はは、もちろん、もう自由に生きてるよ。理学療法士として実際に現場に出てみて分かったことがある。体にハンデを抱えながらも必死に前を向こうとしている人たちは決してかわいそうなんかじゃないということ。そんな風に思うのは彼らの努力を否定する何よりも失礼なことだ。確かに助けが必要な時もある。でも必要以上に手を貸すことは自分には何もできないと思い込ませ、彼らが持つ可能性を潰してしまうんだ。それは障害者だけじゃなくて健常者だって同じこと。人は制限されすぎると自分というものを見失ってしまう。生きるっていうのは自分で自分の道を選択してやりたいと思うことに全力でぶつかること。俺はそれを念頭に置いてこれから多くの人たちを支えていきたい。彼らの可能性を潰すのではなく、輝かせるために。いかがでしたか？最後までご視聴くださってありがとう。チャンネル登録、高評価いただけたら嬉しいわ。また次の動画でお会いしましょう。